第一巡選択希望選手。今年も幾多のドラマがあったプロ野球ドラフト会議。その舞台裏にいる影の主役たち、スカウト、ドラフト指名選手を発掘すべく全国を飛び回る男たち。金の卵を見つけることですか。いいものはいい、ダメなものはダメ。他球団に負けたくないと思います。これまで語られてこなかったプロ野球のスカウトに180日間完全密着。今年4月、今回密着させていただくのはロッテのスカウト、小野積健二さん、46歳。おはようございます。おはようございます。この顔、見覚えのある方も多いのでは。千葉ロッテマリーンズの小野積です、外野やってます。小野積さんはガッツあふれるプレーが持ち味だった元ロッテの外野手。さらに今でこそ当たり前になっている天パフォーマンスの元祖と言われています。多くのファンに愛された超人気選手でした。2006年に選手を引退、その後コーチなどを経て今年でスカウト3年目となりました。担当は関東圏、ロッテは担当を持つスカウトが6人で12球団最小です。なかなか休めないですよね。どっかしらで試合練習っていうのをやってますので、まあ、肉体的にも精神的にもやっぱそれきついんですけど、まあ、でもやりがいはありますね、はい。そんな諸角さんがいつでも持ち歩く商売道具はスピードガンやストップウォッチ、自ら撮影するというビデオカメラなど、中でも必需品はこちら。昼飯食ったら歯磨けないから、もう時間ないからトイレでその後喋ったりしてね、息臭いのあるだろうね。スカウティング活動の1年の流れはご覧の通り、10月のドラフト会議へ向け視察はほとんど各地でスケジュールを決めます。そして日々編成統括やチーフスカウトといった上司へ報告。いやもういつでも人ですね、はい、ホテル取るのも自分で取らなきゃいけないし、移動手段も全部自分で取らなきゃいけないですから、新幹線、飛行機、現にいるサラリーマンの方と。そうですね、一緒です、はい、基本は公共交通機関を使う諸角さん、あれだけの荷物を持って満員電車に乗ることも多いそうです。厳しい暑さが続いた今年の夏、諸角さんの姿は神宮球場にありました。今夏の地区予選真っ盛りなので、昨日は栃木県大会で、その前が茨城県大会、その前も栃木県大会、休みなしです。この日の気温は30度超え。さらに野球シーズンはピークを迎え、毎日どこかしらで試合が行われています。それでも試合だけじゃわからない面も練習で気づく時もありますので、野球のうまさそこだけじゃないので、私生活も見なきゃいけませんし、その辺をやっぱり調査するのが大変ちゃ大変ですよね。まして1試合2試合で分かることでもないので、選手の良さは何回も何回もやっぱ足を運んで見て決断しなきゃいけないので。年間500試合以上に加え、注目選手は練習にまで足を運ぶ。その仕事ぶりは真っ黒に日焼けした姿を見れば一目瞭然です。ドラフト会議まで1ヶ月を切ったこの日、諸角さんすっかり長袖ですね。視察のお目当ては都大地候補、駒澤大学の今永投手。即戦力の呼び声高いサウスポーを最終チェックです。やっぱりまっすぐの力強さですね、もう一軍レベルに近いものがあると思うので、上の人たちにはいい報告はさせてもらいます。この時期になれば各球団指名候補選手がある程度絞り込まれ、ドラフトの報道も過熱化していきます。しかしロッテはクライマックスシリーズを戦っていたため、
指名候補を絞り込む監督参加の会議が延期となっていました。結局監督を交えた最初で最後の会議はドラフト2日前。小野住さんが一番に推薦したい選手は先日視察した今永投手をはじめとする即戦力。監督や球団社長に思いは伝わるのでしょうか。非常にありがとうございました。でまたいよいよ、あさっての、皆さんが主役にならなきゃいけない一日がやってまいりました。今すぐソフトバンクにっていうこの人材というのはなかなか難しいですけども、まあ、一方でも近づけるように逸材というか素材をですね、この会議で見つけてぜひいいドラフトになるようにまた頑張っていきたいなと思います。東京の足がなスタートになるような、球界のスタートになるようなそのような人材を取っていきたいなというふうに思いますので、よろしくお願いします。各スカウトがまとめた資料をもとに誰を指名していくか絞り込みが始まります。担当スカウトはやっぱり1年間一番見てきてると思いますので、そういうところをしっかり説明できるように、よろしくお願いいたします。撮影が許可されたのはここまで。会議開始から5時間後、監督が出てきました。今日の時点では誰を井の一番に指名するというところまでは、話し合いはできなかったです。スカウトの人たちの意見もたくさん出ましたし、まあ、それはもう当日に、じゃあ決めようということなので、結局この日1位指名の選手は決まらず、会議後も諸角さんたちの作業は続きました。おはようございます。おはようございます。90点ぐらいだったんで、残りの足りなかった10点を今日また最後の会議があるんで、その時に情報とかは別に全然入ってきてないんですか。いや、もういろいろ四方八方どうですか、テレ東さんのなんかないですか情報ないですか開始ギリギリまで1位指名を誰にするか議論は続きます。小野角さんは自分の担当エリアで即戦力と評価したあるピッチャーを1位指名に推薦し続けていましたが、最終的には首脳陣の判断に委ねました。いよいよその時がやってきました。小野角さんは会場の隅でドラフトの行方を見守ります。注目のロッテ1位指名は第一巡選択希望選手、千葉ロッテ平沢泰太。事前に楽天が指名を公表していた高校生平沢内野手を強行指名したロッテ。諸角さんが推薦し続けた即戦力ピッチャーは1位指名では選ばれませんでした。さあ、楽天との抽選です。チームの柱、スター選手になってほしいと願い出した1年の集大成、祈るロッテスカウト陣、交渉権獲得なるか。それでは開けてください。よっしゃ、諸角さんの推薦した選手ではなかったものの、ロッテ見事高校ナンバーワン内野手の交渉権を獲得です。ずっとこう1位指名も悩んでたんですけども、あとは投手を多めに指名していきたいなと思います。その指揮官の言葉通り、ロッテの2位指名はピッチャー。そして諸角さんに歓喜の瞬間が訪れます。第二巡選択希望選手、千葉ロッテ関谷亮太投手、 JR 東日本。
大学時代から諸角さんの担当だった関谷投手が呼ばれました。指名のコールを聞いた途端、急いで会場を出る諸角さん。携帯を手にし、どこかへ連絡する様子。監督お疲れ様です。千葉ロッテの諸角です。関谷君を2巡目で指名させていただきました。指名先の監督に早速ご挨拶。そして諸角さん、安堵の表情。さらに4位には同じ JR 東日本、こちらも諸角さんの担当の選手が指名されました。翌日早速2人へ指名挨拶。関谷投手、東條投手、諸角スカウトはどのような印象でしたか？黒いだって本当選手のこと見てくれてるなっていう評価していただいたので、その評価に恥じないような活躍をしていきたいです。こうして今年も大きな仕事を終えた諸角さん。モチベーションって何ですか、諸角さんのこの仕事をするモチベーション？今年も3年終わりますけど、ね、大変だけどやっぱりやりがいのある仕事なので、やっぱり今までね、お世話になってるような言いたいの言葉かもしれませんけどね、恩返しじゃないですけど、そうやっぱしなきゃいけないなと思う。ドラフト会議の影の主役、スカウト。チームを強くするため、すでに来年へ向け、今日もまた選手たちを見つめています。